スタートしました。攻防揃いました。12番ゴールドドリームは後方から、さあまずはポーンと飛び出したのは4番アスカのロマン、それを追って外から6番のモンドクラスが並んで花に立ちました。その後ろから11番コパノリッキーが差を詰めます。さらにワストからは15番のモーニングが行きますが、その内に3番のブライトライン前につけていきました。2馬身差、その後ろが2番のアオーディの追走で1コーナーを回っていきます。花に立ったのは6番モンドクラッセ、1馬身のリード、2番手4番アスカのロマン、1馬身11番コパノリッキー、ジュバッと差を詰めます。2馬身差、3番ブライトラインは4番手向こう上面です。1馬身外15番のモーニング、1馬身外から12番のゴールドドリームが上がっていって、その内側2番のアオーディです。その2頭の後ろは2馬身13番ブライトアイディア、内から10番の名将住友、3馬身差中段から後ろ14番アポロケンタッキー、7番のラーニー外から上がります。9番ノンコの夢がいって、その内から5番のロアジャルダン、あとは4馬身差8番サウンドトゥルート、外は1番のカフジテイク後方待機。各馬第3コーナーのカーブに入ります。6番モンドクラッセ先頭、1馬身のリード、2番手に3番のブライトラインが上がりまして前を追っていきます。600を通過、それから1馬身4番アスカのロマン、11番のコパノリッキー、12番のゴールドドリームの追走、その外に出して2番のアオーディがスーッとそれに並んでいきまして、第4コーナーをカーブ直線に入りました。モンドクラッセ先頭400を通過、アスカのロマンが2番手です。そして外からはゴールドドリーム、コパノリッキー、2頭の外からは2番のアオーディが追ってきた。さあ先頭は6番のモンドクラッセ粘っている。その外からムチを振るって4番アスカのロマン200を通過、外から2番のアオーディがそれに接近してきた。さあアオーディが先頭に立った。2番手にはアスカのロマン、そして追い込んでくるのがサウンドトゥルーだ。一気にサウンドトゥルーが捉えてゴールイン、合脚一戦、前の争いを外から力強く差し切りました。8番のサウンドトゥルーです。